35眼というのはひでえもんでね、これ。たとえ私が仏になることができても、すべての限りない諸仏の世界の女性が、六字の名号を聞きて、まあこれ、六字の名号というのは、南無阿弥陀仏とだよ。南無阿弥陀仏を聞きて、喜び信じ、悟りを開く心を起こし、女性の身を嫌いつつ、明獣後に再び女性の身になるなら、私は決して仏になりませんって。ひでえ。女の身で生まれるってことは、当時のこの時代っていうか、このお経典のレベルでは、絶対に仏になれないわけだから、男に生まれ変わらない限り仏になれないって教えてるからね。それの代表的な言葉ですよ、これ。要は、女が女の身で生まれ変わってくる間は私は仏になりません。イコール、女性の身に生まれることを意味嫌ってるわけだな。明らかにこの女性差別や蔑視じゃないですか、こんな不平等な教えが完璧本懐最尊最小であるわけがないと、こんなもの子供が聞いたってわかるでしょうと。で、法華経では翻って法華経のことを言えば、畜生である蛇の身で、なおかつメスだ、メスの蛇だよ、その女神であって畜生である龍女が促進に成仏するんですよ。しかもだよ、文殊師利菩薩の説法を聞いてたぜ。お釈迦様の説法でその成仏したんじゃなくて、文殊師利のレベルでも成仏したんですよ。そういうすごい教えからしたら、浄土三部経なんて全然ダメよってこと、経のレベルから言っても。そして次、